はい、今回はですね、ルバートがうまく弾けませんということで、どうやったらうまく弾けるかっていうのを説明していきたいと思います。さあ、ルバートとは何かってことなんですけど、テンポが決まってない、こうフリーテンポな部分のことを言うんですね。なんかね、こうイントロとかでよく使われてるんですけど、例えばみたいなとか、まあ、こういうなんかこう一定のテンポ、周期的じゃなくて、こうゆっくりだったり速くなったりするような感じのところをこうルバートって言うんですけど、何が難しいかっていうと、もうテンポ速くなっても遅くなってもいいんだったら自由じゃんって思うかもしれないですけど、なんとなくね、そのフリーと言いつつもこうセンスが問われるっていうところが、まあ、難しいんですよね。だから別に本当に好き勝手に弾くんだったら全然弾けるんですけど、かっこよくっていうところですよね。それが難しいんですね。で、まあ、ルバートって言っても2つあって、もう本当にフリーテンポ、もう本当に好き勝手に弾いていいやつと、なんとなくテンポ感があるルバートっていうのがあるんですね。ただ前者っていうのはこうワンツースリーフォーとかっていう、この1拍目2拍目とかっていうのがもう全然わかんない、もうどのタイミングで何を弾いてんだかよくわかんないっていうのが、まあ好き勝手なルバートで、後者のなんとなくテンポ感があるっていうのは、テンポは決まってないけどなんとなくワンツースリーフォーがわかる感じ、こうワンツースリーフォー、ワンツースリーフォー、ワンツースリーフォーみたいな感じで、まあ、結構テンポガタガタになってるんだけど、こっからここまでがワンツースリーフォーで、次はまたワンツースリーフォーみたいな感じで、遅くなったり速くなったりしてるけど、それがわかる、なんとなくこうテンポ感がある、ルバートっていうのがあると思います。で、どちらのタイプにしてもその大事なことっていうのは、そのやっぱ共通しててフレーズをやっぱ分節に分けて弾くってことなんですね。分節っていうのはそのフレーズの、まあ、一塊っていうかな、なんかなんとかなんとかさ、なんとかなんとかで、なんとかなんとかになって、その時にみたいな、この一個一個のこう区切りっていうのかな、それがやっぱフレーズにもあって、でそれをこう意識するっていうのが大事です。だ例えば、まあ、さっきちょっと枯葉のフレーズをね、こうルバートにして弾いたんですけど、でそういう、まあ、原曲がある場合はこうまあこれは分かるですよね。タタタタ一つ、タラララで二つ目、タララな三つ目みたいな感じで、もうこうしっかりこうどっからどこまでが一区切りのこうフレーズかっていうのは分かると思うんですけど、完全なもうアドリブの場合、なんかもうこう好きにここをちょっとこうルバートで弾いてよって言われた時に、まあ、それがやっぱ難しいと思うんですね。だからまあどんなフレーズであってもいいと思うんですけど、その初めて聴いてる人にも、はい、ここから始まってここまでが一つのフレーズですよって分かるように、こう雰囲気作りをしてあげるってことはすごい大事です。じゃあ今例えばもう完全に、もうなんかこうルバートで、好き勝手に弾いてみたいと思います。みたいな感じで、なんだかダダダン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 ダダダンダダダンダンダンダダダダンダダダンで、なんかこうなんかここで終わりですよ。で次また始まってこうですよみたいな感じで、ちゃんとこう区切りができてると思うんですよ。でこういうのがすごく大事で、あれ、あ終わったのかな、あれこれまだ続いてんのかなみたいな、ルバートは非常に良くないです。じゃあちょっと悪い例もやってみましょう。こう
まあ、みたいな感じで、まあ、どっからどこまでがフレーズの区切りか分かんなくて、あれ終わったのかなと思ったらまた始まっちゃったりとか、なんかただその一連のフレーズが速くなったり遅くなったりしてるだけで文節の区切りがついてないっていうのが、まあ、あんまよろしくないルバートかなと思います。でこのね、このルバートのセンスが良くなってくると、あのテンポが決まってないのにこうコードがね、こう伴奏がこう合わさったりとか、掛け合いみたいなのがこうできるようになったりします。まあ、例えばじゃあこう三味線 A がって言ったら、今度三味線 B が、今度三味線 A がこの三味線 D が、みたいな感じでこう1個のフレーズ、次の人が1個のフレーズ、次のみたいな感じでこう掛け合いができたりという風になってくるので、まあどういうルバートの種類にしても、まあ原曲があるんだったらもちろんその原曲に分けてね、原曲通りにこうフレーズをこうやっていけばいいんですけど、元ネタがない場合ね、自分でこうアドリブでなんかルバート弾かなきゃいけないっていう時はフレーズの分節を意識して弾くっていうのをやってみるといいと思います。どこで速くするか、どこでゆっくりするかっていうのは、わりかしね、これはね、同じフレーズでも速くなってもね、遅くなってもどっちもね、こうかっこよかったりもするので、まあ、あんまり極端じゃなければ、わりかしこれは自由でいいと思います。まあ、そこに関してね、あんまりルバットね、こう、ぐちぐち、厳しく言われないと思うので、テンポの可変具合はね、自分で好きに、表現したいように、意図がしっかり決まってれば、それはそれでいいと思います。というところで、ルバートの、コツでした。はい、お知らせです。流派や会派、国籍を超えたワークショップやっております。指導者の方々への講習会もやっておりますので、教え方に悩んでるっていう方もぜひご連絡ください。津軽三味線日本一の知識と技術を皆さん共有していきましょう。それから霊弦モデルの津軽三味線アクリル鉢、三味線ギグバッグといったアイテムを揃えております。従来の三味線アイテムに持っていた不満を一気に解消した一品となっております。お問い合わせは公式ホームページ、Twitter や Facebook などの SNS よりお待ちしております。それからチャンネル登録をしていただけると、このチャンネルの動画が漏れなくチェックできますので、よろしくお願いします。